ちゃんと主人公目線で動いてる。乱入者どもにお帰り願うのじゃ。モンジョバ結構強そうなモンスター連れてんな。その能力俺に授けてくれんのか。どうじゃモンジ、お前のセンスどうなっとんねん。おこれでいい。おー、済んだ済んだ。まさかまさか、そんなことある、そんなことある。体壊すって、こんな気候だと。うわ、なんか新しいやついる。何こいつ。あ、出た出た出た、懐かしい。こいつ昔捕まえてたわ、この串刺しパプリカ。あーこいつ、あー待って、やっぱ変わってるね、変わってるね。これ鶏の化け物、大鶏、そう大鶏、懐かしい。もうこいつもスカウトしに、絶対難しい、これ絶対難しい。うわ、あ 16% さすがに無理だな、 16% さすがに無理だわ。あ、一旦経験値上げようにするか。一旦こいつで経験値上げよっか。なんぼな、うわ強っ、一気にコイルが上がったね。戦っとく。スライム早いね。なんぼ10とか、17、強い。スライム叩き、おそれスライムね、特攻技ない。わあ、勝った勝った、えらいえらい。27ぐらいだったね。経験値結構もらえそうじゃない？経験値10。あ、でかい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 。ね、なんもない。なんもないんだけど。あれ、なんか壁画みたいなのある。寝てるよな。寝てるよな。これ、いけるんじゃない？ナスビーナー、ナスビーナーラ。え、うちのナスのパクリやん、それ。とりあえずスカウトしとくか。うん、とりあえずスカウトしてみようぜ。ナスビ、うちのナスビのパクリやん。さあ、どうよ。25.5、4分の1。成功は？失敗か。怒りやがった。でもあいつまだ寝てっからな。まだ寝てる。ここはじゃあ一旦もう、戦うしかないでしょ。どんぐらいダメージ入る？ 15、起きた。あ、起きてない。ずっと寝てるぞ。弱っ。この壁が何？あ、ドラッキー、ドラッキーじゃん、ドラッキー。ドラッキーみたいな名前。魔物の群れだ。ドラッキー、懐かしい。ドラッキーじゃあ、ドラッキー行くか。2体いてもいけるんだね。1体倒さんといけんとか、そういうわけじゃないんだ。71% いけたでしょ。1体スカウト成功したら、もう戦闘終わるんだ。おそらく。こんな感じだったっけ。ドラッキーはドラッキーでいいや。いや、大鬼やってほしいな。あ、いけそうじゃない ?40、40いった、40いった。40でかい、40でかい。40でかい。オッケーいった。こいつら、パンプキン。ダブルパンプキン。うわぁ、串刺しツインズ。なんで気づいてない？ね、正面からぶつかったのになんでこいつら気づいてないんだ？戦っていい？まず戦っていい？一体ぶっ倒そうぜ。一体ぶっ倒そう。これどっち？いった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 。ドルマ、どんな技？強い？でかっちゃせって。強すぎる。ドルマ強、お前。火力えぐ？あ、な、4体までなんだ。前衛。くしたし、お、仲間になりそうにしてる。仲間にするか。お、もちろんさ。そろそろ大鶏いけるでしょ。そろそろ大鶏いけると思う。結構レベル上げた。2つ3つ上げたからね。どうよ。44.4%。微妙なラインだね。でもいけそうじゃない？どう？スカート失敗した、機嫌悪くなっちゃった。いや、3分、機嫌悪いって何？もう一回できるんだ。もう一回できそう。ちょっと下がったね。下がったけど 36.3。 おー、いった。絶対強いって鬼は。どうしよう。いや、ドラキーもね、強いんだよね。これさぁ、どうしよう。29。ドラキー変えるか。ドラキー強いんだよね。37、21、25。
コッコと餌変えるか。うん、コッコと餌を変えよう。うん、これでいこっか。なんか唐突にドラキーを、あ、成功できた。唐突にドラキーが手に入らなくなった。割と満喫したんで進んでみるか。なんか冬になりそうだよね。冬になってこれ凍るんじゃないの、この滝。そんなことないか。さすがにそれはないか。どんだけ極寒やねんってなるもんね。冬にはなったけど、水、凍った!え、洞窟できて、待って待って。え、冬なし寒くて、水が凍ってる。え、マイナス何度?マイナス何度これ?マイナス40度ぐらいの世界。なんでそんな普通に知られんの、お前ら。死ぬでしょ、こんなの。でも、このスパンでさ、季節変わるんだったら、もう滝の中、洞窟散策してる間に。次はアーチをくぐって、あの先に行ってるよ。絶対洞窟散策してる間に季節変わるって。戻ってこれなくなるんじゃないの?脱出不可の、なんか、なんか新しいやついる。なにこれ?あ、なにこいつ?なにこいつ?ゴルダック!ゴルダックじゃん!アントベア!おっさんみたいな顔してんな。とりあえずスカウトしとく。初めてスカウトするやつは、あ、やっぱそうなんだ。やっぱ捕まえやすくなってんだ、それでも。2回目以降が若干捕まえにくくなってるんだね。いけたいけた。アントベアって言うんだ。おっさんやん。イカやん、イカ。あ、なんか見たことあるな、これも。違う?プチアワノン、オキアノスみたいになるのかな?こいつも取れ、もうとりあえずなんか、もう新しいやつは全部捕まえたくなるよね。あ、目新しいもんは全部捕まえたくなる。80倍じゃもう余裕でしょ。余裕でしょ。オッケーオッケー。ちょっと洞窟の方行ってみようと思います。せっかくなんでね、まあなんかありそうだから、行ってみようと思います。どっちの敵は若干スルーしつつ行くわ。バトルとかあんのかな?これなんか宝箱あんね。これ石ころでしょ?モンスターの糞。汚っ。ちゃんと持ち帰れ、糞は。はい。宝箱。魔法の子。まだ見てる途中やん。これだけ?魔法の小瓶ってなんだろう。あれもなんか MP 回復したりすんのかな?全然わかんねえわ。とりあえず進んでいくか。あ、ストーリー進んだ。なこれまた春に、季節の移り変わりエグ。ネックス、季節の移り変わりエグ早ない。なにそれ、ハスの花やん。でかすぎだろ。でかすぎんだろ。マジで?沈んだら責任取れよ。はい。確かにね、モンスター変わるのいいね。昔はなんか、朝と夜で変わっとったんだっけ、なんかポケモン仕様だったよね。なんだろう、バルスかな、やっぱりバルスかな。最後に教えてくれる呪文って言ってる、やっぱバルスかな。この呪文は絶対に言っちゃいけないよみたいな、おばあちゃんに言われるんでしょ。ルーラー、あ、助かる。これあれだよね、元の町に戻れるやつだよね。めちゃくちゃ欲しかった。あ、キメラの翼と同じやつだもんね。めっちゃ助かるわ。Thank you. パリピアン。めちゃくちゃパリピアン、あいつ。えぐ。ZR ね。なるほどね。せっかくだから、この状態でいろいろ見て回りたいね。新しい敵いねえか、ちょっと見て回っていくわ。え?なにこれ?なにこれ?見たことねえな、こいつ。なんだろう。あいつなんだ?花巻ドラゴン。あ、戦闘スピードを2倍にできます。はい。
2倍助かる。これいいね。花巻ドラゴン捕まえに行く。花巻ドラゴン捕まえる。うお、100%。 よし、いいね。強い？レベル2で18。いや微妙、いや微妙だな。うわ、なんかキモいのいる。なんか芋虫いるんだけど。成長したら超なる。キャタピラー、それ別もんやん。キャタピラーは、キャタピラーは別もんやで。キャタピラーはあのベルトタイプのやつだろ。とりあえず使おうとしよっか。顔ちっちゃ、めっちゃ顔ちっちゃ。くちばしついとるやんけ。共に行くぞ。キャタピラー、お前くちばしついとるやんけ。ん？あ、こいつあれか。アゲビッピの男バージョンのやつだ。パーラットって言うんだ。パーラット、よろしくね。アゲビッピの男アゲビッピ。よし。せっかくだし乗ってみるか。平原森、森地帯行きました。森地帯、もっと誰もなんかスライ、大きいスライムいっぱいいる。バトル しに行ってみる。スライムに囲まれてみる。癒し系じゃん。なんかでかいんだよなこいつ。そう見えるだけ。とりあえず戦っておこう。捕まえてきゃよかった。お、宝箱あるじゃん。なんでしょう。魔物の餌。あ、これもなんか肉とかそういう感じなのかな。来たのはいいものの、あ、季節が若干変わりつつある。雨になった。お、なんか待って待って待って、あ、出た。これ一番最初ゲットしようとしたやつじゃん。交換、交換っていうか違う、あれとはまた違う。羽スライムって言うんだ。使おうとしとこう、それはもちろん。なんか珍しそうじゃない。78いけるでしょ、さすがに。78でかい。羽すら、気持ち悪いな、なんか。ガみたいで気持ち悪いな。ガじゃん。なんか村長のところに行けばいいのかな、多分。文字、文字。そういえば。おお、ことそうじゃった。一つ忘れておったわい。連れて行ける魔物が一般の時、新たに仲間になった魔物は預かり所に送られるぞ。ああ、らしいですね。預かり所は牧場にあって、町の中央にある旅の扉から行けるんじゃ。なるほど。旅の扉を使えるようにしておくから、詳しくは牧場管理人のザックに聞いてごらん。あざっす。配合はどこでできるんですか。そうじゃ、大事な話があるから後で、また後でわしの店においで。なんか光ってんだけど。何？ああ、こっから牧場に行けるってことね。なるほどね。おー、文字早い。相変わらず早い。待っておったぞ。アゲビピから聞いておる。お前には並外れたモンスターマスターの才能がある。やはり血を争えんということか。お前には魔族の王ランリオル大帝の血が流れとるのだ。お前は以前いつか父親に敵討ちしたいと言っていたな。あの決意は今も変わるのか。はい、わかんないです。多分そうです。そうか、うむ、はい、わかった。ならば、なんじゃろ、なんじゃろ。モンスターバトル大会に出てみる。出た、モンスターバトル大会。ここよりはるか西にエンドールという大きな町がある。そこにモンスターマスターが集ってるってことですかね。そこではモンスターマスターたちの戦い、モンスターバトル大会が開かれて。なるほど。そこで勝ち上がり名を挙げれば名声は必ずや父の耳にも届くじゃろう。迎えに来てくれるんですか。お前が進もうとしているのは険しい道じゃ。本当に覚悟はできておるか。もう覚悟できてなかったら何も進みませんからね。よくぞ言った。そうと決まれば早速準備じゃ。はい、わかりました。
エンドールへつながる旅の扉を開けておいた。エンドールっていうの？この旅の扉から行けるじゃろ。はい、わかりました。ありがとうございます、モンジー。まずは大会で G クラス優勝を目指すのじゃ。G。健闘を祈っておるぞい。最終的に A まで、S まで行けばいいのかな？ G から始まって S まで上がっていくのかな？行ってみる？背後。お話しよう。誰お前。トルト兄ちゃん、いよいよエンドオールの大会に出るんだって。世界を的に食えるなんて、ほんとかっこいいぜ。え？それだけ？エンドオール闘技場控え室行きましょうか。急に行って大丈夫かな？怒られたりしねえかな？言うて魔族でしょ？うち魔族でしょ？大丈夫？エルフとはいつ会うんだろう？長耳族エルフ。雨がぐにゃーんってなる。ちょっと気分悪くなったらごめんなさい。俺のせいじゃないです。こいつか受付嬢か。よろしくね。あらあら、ニューフェイスね。ここはモンスターバトル大会の受付よ。大会は8つのクラスに分かれているの。新人さんは一番下の G クラスからね。3人勝ち抜けば優勝よ。バトルが終わると、毎回体力が回復するから全力で行きなさい。おーし。挑戦する？あいつ、めっちゃハートつけてくるやん。こいつ俺に気があんのかな。参加費10ゴールド行きましょうか。挑戦しちゃうしちゃう。全力で戦っていきます。もう始まんの俺。俺強すぎてね。ごめん、なんか俺強すぎて圧倒したらごめんね。お前らとレベルが違うんだ。待って、なんか、待って、なんか相手強そうなんだけど。え、これマジで相手。ね、レベルが違いし、アナウンサー。ジャッジメン、ジャッジメン。ロザリーシルから来た、謎の、イケメンマスター。あ、イケメンって言ってくるんだ、ありがとう。めっちゃかっこよ、かわいい、キモいな。対する相手は、こちらもルーキー。地元では元気印のお祭り男、警棒、いいね。慕われてそう。なんかその、え、なんかお前の、強くないねえ。それでは、お前なんか強くない絶対強いって、俺より。もう、なんかもう見た目からしてレベルが違うもん。とりあえず戦ってみる。命令できないんだ。じゃあ戦う。もうオートで戦うしかないもんね。頼んだ。一発。ドルマ行け。もうスマイルで一発。なかなか。うおー。ザバ何それ。なんかシーホースいいな。イルカチョウチンって言うんだ。ザコ。え、ザコ。え、第一試合の勝者はこいつだ。見た目以上にザコかったわ。ここにゴールデンルーキー来たる。会場も騒然としているぞ。一勝しただけでゴールデンルーキーになっちゃう。2回戦の相手はG クラス界の重鎮、重鎮の回転ポエムダンサー、トメンジー。ド回転ポエムダンサー、称号やばくない？回転しながらポエム読むダンサーなのかな、トメジー。あ、見たことある。あれ、それなんかあれじゃない、あれの進化系じゃない。一角ネズミの、一角ウサギだわ。一角ウサギの進化系みたいなのいなかった？羽ウサギみたいになってなかった？耳飛びネズミ、あ、ごめん、ウサギじゃねえわ。もう普通に殴っていっていいよね。ドルマ、一発でしょ。34、ダメージエグい。メラ、17。で、さすがに、ボコボコのボコ。よーし、こう耳飛びネズミ、ちょっと、耐久あるね。ドルマ、強い。2ターンで終わる。ごめん、なんか強すぎてごめん。悪かったな、重鎮のくせに。いいところ見せられなくて申し訳ねえわ。アメイジング！第2試合の勝者もこの男。あざっす。この展開を誰が予想できただろうか。恐るべしイケメンルーキー。やっぱもうイケメンっていうことをガンガン押してくるね。最後の相手は、あ、出た、見たことある。これ皆さんお待ちかね、ハクライマスモンスター DJ お肉丸。お肉丸、この見た目のやつ、あのジョーカーの時もいたもん。
あ、出た出た。モモグラみたいなやつ。さあさあ、いよいよ最終戦。勝利の女神はどちらのマスターに微笑むのか。スコップ持ってるやつも強いんだよね。それではラスト第3試合ゴーファイ。うわ、いいな。スコップ持ってるやつめっちゃ強かった。出た、ボス戦 BGM。 この BGM めちゃくちゃ好き。あ、そう、いたずらモグラと大木槌だ。大木槌スコップじゃない、あの大木槌めちゃくちゃ強いんだよね。いくつ強い、ドルまで20。うわ、耐えていく耐えてる、全然耐えてる。いや、しかしバギーで一掃していく。うわ、耐えるね。なかなか骨がありそう。おっと、守備力減少も食らっていく。メラでも沈むでしょう。ピクシーは沈んだ。ドルまでいたずらモグラも沈む。あ、大きい時も余裕でしょ。次の攻撃で、いや、耐えていく。やっぱ大きい強えな。耐久あるんだよね。体力と攻撃力高いんだよね、大木槌くん。いや、いい試合だったよ。3ターン。いや、2ターン以上粘った。君たち、ナイスです。ナイスファイトでした。お互い褒めたたえよう。いやー、無事 G ランク勝利です。圧倒しちゃいましたね。なんか報酬もらえるのかな？なんとなんとなんと、 G クラスを勝ち抜いたのは謎のイケメンマスターだ。皆様、惜しみない拍手をお送りください。耳でバレそう、ね、魔族ってバレそう、ね、大丈夫それ。魔族って誰バレて大丈夫なのかな。条約層を手に入れました。さてさて、しょっぱバトル大会はしばし休憩タイム。お次は余興をお楽しみください。余興なんだろう。女の子、エルフ、あ、これがエルフの女の子。さあさあ、とくとご覧あれ。本日の見せ物は今朝捕まえたばかりの本物のエルフだよ。耳長いけど、俺とエルフちゃん似通ってる部分がある。こいつらが泣くと、なんて驚き、目からルビーの涙を流すんだ。マジで金になるじゃん。素敵、早く泣かせてみせて。サイコパスじゃん。涙売れば金になるってことか。あ、悪いご飯だ。悪いご飯悪い孫ご飯出てきた。お前隣 B 出るかじゃ。さあさあ、この超貴重なルビーの涙、お買い上げいただく方はいませんか。本体汚さ、本体。よし、わしがいただこう。お前は誰だ。ありがとうございます。では早速。その鞭で叩くのか。進まんのだけど。ほら、泣け加藤主族が。泣かないともっとひどい目に遭わせるぞ。言葉攻めかよ、よりによって。お、ルビーの目痛くないのかな、それ目痛くないのかな。あ、もう研磨されてるね、涙がもう研磨されてる。すでにどういう技術なんだろう。おー、素晴らしい、これがルビーの涙か。ちなみにおいくらですか。割れた。 なんと砕けてしまったぞ。こんなのインチキじゃないか。そうだぞ、まだ金払ってないけど。いえいえ、そんなとんでもありません。バレるだろ、さすがに。まずは落ち着いて。さすがにそれはバレるだろ。おい、あのエルフ逃げたぞ。周りどんだけ観客いると思ってんだよ。くそ、ふざけやがって。おめえ、確かに耳でけえな。俺細いもんな、ソルト君。あ、追われてる追われてる。見えてた。さすがにバレてるんだろ。めちゃくちゃ近くにいたぜ。くそ、見失ったか。
筋肉すごいな。腕一本が体と同じぐらい太さあるんだけど。そんなところに隠れてやがったか。さあ、いい子だから、おとなしくするんだぞ。おとなしく逃げろ。隠れるんじゃなくて逃げろ、そこまで来てんだから。誰がいるんだ。めっちゃ光ってる。ね、目くらまししてんだけど。どういうことそれ。頭燃えてんの。お前の靴先とかりすぎじゃない。まあお前の靴先とかりすぎじゃない。俺の金にしようって。今のはあなたがやったんですか。あの炎どうやるんですか。多分そうだし、俺ってことでしょ。なんてことえ、そこさ、ありがとうございますじゃないんすか。ひどいなんだ。あんなに苦しませて。人間だって私たちと同じ生きとし生けるものなのに。お前どういう感じ、なんか感受性豊かすぎん。大丈夫、よく生きていけるな。え、私の名前ですか。私たち森に暮らすものに名などありません。それはなんか、まあいいや、名前ないんだ。じゃあつけてあげようか。ズッキーニャとかどう。ズッキーニャいい名前じゃない。ロザリンド。あなたが世話になっている村の中からそれを私の名前に唐突に出会った人に名前つけるってどうなのこれ。助けてあげられなくてごめんよ。知り合い。大丈夫。で、出会って数秒で名前つけられるってお前どういう気持ちなの。ええ、心配かけてごめんなさい。名前だけつけて去っていくんすか。名乗るほどの名前ではございませんよ。あ、飛んでった。不思議なかった。名前言ったんかい。言ったんかい。言ったんかい。めちゃくちゃや。